よし、今日も夜更かしっていつものテンションで思っていたのですが、36歳になるとガチでやばいです。20代の頃なんて徹夜明けでそのまま出社して昼休みに机で10分仮眠取れば午後も普通に戦えたのに、今は目がしょぼしょぼ、頭痛が。年取ると回復力落ちますよね。昨夜も溜め込んでたアニメの新作をあと1話だけって言い訳しながら見てたら、気づいたら朝5時、そのまま布団に倒れ込んでアラーム鳴って飛び起きたけど体が鉛みたいに重い。会社着いてからも集中力ゼロどころかマイナス。20代はカフェインで乗り切れたのに、でもゾンビ状態で次の日を過ごす方がよっぽど辛いし、ミスして上司に詰められる方が精神的にきつい。データで言うと睡眠不足によって認知機能が 20% ダウンするみたいです。しかも36歳くらいから回復速度がガクッと落ちるとのこと。夜の時間が唯一の自分タイムなのに。結局36歳の限界は認めて短時間夜更かしにシフト。自由時間が減るのは残念ですが、ゾンビ状態で仕事しないためにもこれからは睡眠をしっかりとらないといけませんね。皆さんは何歳で徹夜の限界を感じましたか？コメントで教えてください。